INFJ のいいところばかり言われて期待を持たれるのは辛いです。先日の動画にこんなコメントをいただきました。確かに INFJ って理想的、共感力が高いって言われがちですが、現実は友人が10分遅れただけで軽く見られてるのかもと深刻に悩んだり、恋人の些細な変化に過剰反応をしてしまったり、全然理想的じゃありません。今日はそんな INFJ の本当の姿を包み隠さずお話しします。お疲れ様です。会社員ひなたです。実はこのコメントを読んだ時、私も全く同じ気持ちでした。INFJ は素晴らしいって言われるたびにどこか息苦しさを感じていたんです。まるで常に完璧でなければいけないような。 MBTI の解説ってどうしても長所に偏りがちで、 INFJ は共感力が高い、洞察力がある、理想主義といった美しい言葉で語られることが多いですよね。でも私自身 INFJ として生きていく中で全然理想的じゃない、むしろ生きづらいと感じることの方が多かったんです。だからこそ今日はコメントをくださった方の声にお答えして、 INFJ の現実的な苦手なことや短所について本音でお話ししようと思います。コメントをくださった方ありがとうございました。あなたの気持ちめちゃくちゃわかります。 INFJ について調べると神秘的、理想的、カウンセラー気質といった言葉ばかり出てきて、私全然そんなじゃないけどって思いませんか？今日は特に自己への異常な厳しさと完璧主義が友人関係や恋愛関係でどんな具体的な問題を引き起こすのか、私の失敗体験も含めてありのままお話しします。きっと私だけじゃなかったんだと感じていただけると思います。ひなたさん、正直に話してくれるのだ。僕も INFJ さんのリアルな部分を知りたいのだ。まず最初に友人関係での現実的な問題から見ていきましょう。理想化されがちな INFJ ですが、実は友人を知らず知らずのうちに疲れさせてしまう行動パターンがあるんです。そうなのだ。優しい INFJ さんが友達を疲れさせちゃうのだ。そうなんです。これが現実なんですよね。一つ目は相手の遅刻への過剰反応です。これ本当に自分でもなんでこんなに構えすぎるんだろうって思うんですが、例えば友人と13時に待ち合わせをしていて相手が10分遅れたとします。共感力が高いと言われる INFJ なら相手を思いやって待てそうなものですが、現実は全然違います。何かあったのではという心配と同時に、もしかして私との約束を軽く見ているのでは、時間にルーズな人なのかな、私のことをそれほど大切に思っていないのかもという疑いが次々に湧いてきます。あれ、 INFJ さんって相手の気持ちを理解するのが得意じゃないのだ。そう思われがちなんですが、実際は理解しようとしすぎて逆に悪い方向に考えてしまうんです。そして友人が到着した時、表面的には大丈夫だよと言いながらなんとなく重い雰囲気を作ってしまう。これが理想的な INFJ の姿でしょうか？全然そんなことないですよね。2つ目は一人反省会の長期化です。これも理想的な INFJ のイメージとは程遠い現実です。友人との何気ない会話であの時ああ言えばよかった、なんであんな言い方をしてしまったんだろうという反省が始まるともう止まらないんです。友人はとっくに忘れているような些細なやりとりでも私たちは何日も時には何週間も考え続けてしまいます。そんなに長く考えちゃうのだ。僕は美味しいずんな餅を食べたら忘れちゃうのだ。羨ましいな。例えば友人が最近疲れてるって言った時に大丈夫って返したけれど、もっと具体的に聞くべきだったかも、薄っぺらい反応だったかも、相談に乗れなかった私は良い友人じゃないと延々と考え続けてしまう。そして次に会った時その重い空気を引きずってしまうんです。これが理想的な INFJ の姿でしょうか？全然そんなことないですよね。3つ目はグループでの過度な気遣いです。調和を大切にするといえば聞こえはいいですが、実際は自分が全く楽しめない状況を作り出してしまいます。友人グループでの集まりで一人一人の表情や雰囲気を常にチェックして、あの人つまらなそう、この話題合わないかも、私が場を盛り上げなきゃと考えすぎて自分の楽しみを完全に忘れてしまうんです。それは優しいけど INFJ さんが楽しめないのは悲しいのだ。そうなんです。そして一人でも微妙な表情をしている人がいると、私が何か悪いことをしたのではと考え込んで結果的にこの雰囲気を重くしてしまう。これって理想的な調和を生み出す INFJ とは正反対ですよね。現実は気遣いすぎて自分も相手も疲れさせてしまうことが多いんです。友人関係でもこれだけ現実と理想にギャップがあるのに、恋愛関係ではさらに深刻な問題が起こります。深い愛情を持つと言われる INFJ ですが、実際は相手を困惑させてしまうことも多いんです。恋愛だともっと複雑になるのだ。恋愛関係での一つ目の現実的な問題は些細な変化への過敏反応です。私の友人から失態談を聞きました。去年付き合っていた人がいたんですが、普段ならお疲れ様
今日はどうだったって長めのメッセージをくれる人だったのに、ある日お疲れ様だけの短いメッセージが来たんです。洞察力のある相手の気持ちを理解すると言われる INFJ なら忙しかったのかなと理解できそうなものですが、現実は全然違いました。何か怒らせることをしたのかも、私への気持ちが冷めてきているのではと深刻に考えてしまったんです。たった1回のメッセージでそんなに心配になっちゃうのだ。そうなんです。そして次に会った時に、昨日のメッセージ短かったけど大丈夫？何か嫌なことしたと聞いてしまいました。相手はそんなこと気にしてたもん、ただ電車の中で急いで送っただけだよと困惑していて、本当に恥ずかしかったそうです。これが理想的な INFJ の姿でしょうか？全然理想的じゃないですよね。2つ目は記念日への異常なこだわりです。関係性を大切にするといえば美しく聞こえますが、現実は相手にプレッシャーを与えてしまうことが多いんです。付き合って1ヶ月記念、初めて手をつないだ記念、初めて一緒に映画を見た記念、本当に細かな記念日を全部覚えていて、それを完璧に祝おうとしていました。でも相手が忘れていると、私との関係をそれほど大切に思っていないんだと深く傷ついてしまう。記念日を大切にするのは素敵だけど、全部覚えてるのはちょっと重いのだ。そうなんです。相手からすると、そんな細かいことまで覚えてるの？毎回完璧に祝わなきゃいけないの？で、プレッシャーに感じてしまうんですよね。愛情深い INFJ のはずなのに、実際は相手を窮屈にさせてしまう。これも理想と現実のギャップです。3つ目は喧嘩後の極端な自己責任です。些細な意見の食い違いや喧嘩の後でも、全て自分が悪いんだ、私がもっとこうしていればと極端に自分を責めてしまいます。相手がそんなことないよ、お互い様だよと言っても、いやでも私がもっと気をつけていればと聞き入れられず、関係がぎくしゃくしてしまうことがあります。自分を責めすぎるのも辛いのだ。私の友人は過去の恋人に、君はなんでそんなに自分を責めるの？僕も悪かったんだから一緒に解決しようと言われたことがあるそうです。でも当時の本人は、優しい言葉をかけてくれているけど本当は私のせいだと思っているはずと考えてしまって、理解力がある INFJ のはずなのに相手の気持ちを素直に受け取れない。これも現実です。4つ目は将来への過度な不安です。未来を見通す力があると言われる INFJ ですが、実際は不安で現在を楽しめないことが多いんです。この関係は将来どうなるんだろう、結婚したら本当にうまくいくのかな、この人と一生一緒にいられるかなと常に先のことを考えすぎて、今目の前にある幸せな時間を素直に楽しめなくなってしまう。未来のことを考えるのは大切だけど、それで今が楽しめないのはもったいないのだ。そうですよね。相手が今日は楽しいねと言ってくれても、でも将来はどうなるんだろう、今は良くても結婚したら価値観が合わないかもと考えてしまって、その瞬間の幸せを台無しにしてしまう。直感力がある INFJ の特徴は、恋愛においてはマイナスに働いてしまうことも多いと考えられます。今日お話しした内容、どれも理想的な INFJ のイメージとはかけ離れていますよね。でもこれが私たちの現実です。大切なのはこの現実を受け入れること、そしてなぜこのような特徴が生まれるのかを理解することだと思います。そうなのだ。でもなんで INFJ さんはこんなに考えすぎちゃうのだ。実は今日お話しした理想と現実のギャップが生まれる根本的な原因は、幼少期の家庭環境に深く関係していると考えられています。次回の動画ではその根本的なメカニズムを詳しく解説します。今日お話しした内容を聞いて、まさに私のことだと感じた方も多いと思います。そしてやっぱり私はダメなんだと思ってしまった方もいるかもしれません。でも違います。これらの特徴は決してあなたの欠点ではありません。コメントで期待を持たれるのは辛いと言ってくださった方の気持ち、本当によくわかります。でも理想化された INFJ になろうとする必要はないんです。今回お話しした現実的な短所は全て、あなたの深く考える力、相手を思いやる気持ち、真剣に向き合う姿勢といった素晴らしい特徴が少しばかり方向を間違えてしまっているだけなんです。 INFJ さんの優しさや真剣さは僕にとっても大切な宝物なのだ。完璧じゃなくてもそれが INFJ さんらしさなのだ。そうです。理想的な INFJ になろうとするのではなく、現実の自分を受け入れて、その特徴と上手に付き合っていく方法を見つけることが大切だと思います。コメント欄であなたの現実的な体験もぜひ教えてください。理想と現実のギャップで困った経験、完璧主義で失敗した体験、INFJ あるあるなど、どんなことでも構いません。今回動画を作るきっかけをくださった方のように、正直な気持ちを聞かせてもらえると、同じ INFJ として本当に励みになります。一人で悩まずに現実を共有し合いましょう。僕も皆さんのリアルなお話楽しみにしてるのだ。一緒に学んでいくのだ。次回は INFJ の短所が生まれる根本的な原因分析お話しします。今日お話しした現実的な問題がなぜ生まれるのか、
幼少期の環境がどのように影響しているのか、心理学的なメカニズムを詳しく解説します。この動画がお役に立ったなら高評価とチャンネル登録をお願いします。 INFJ の皆さんが理想的でなくてもありのままの自分で幸せに生きられるよう、これからも現実的で有益な情報をお届けしていきます。次回も INFJ さんのリアルな心の謎を一緒に解き明かしていくのだ。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。お疲れ様なのだ。